いうかもともと FRP のボンネットがついてたんで、これは中古のボンネットなんですけど、精度めっちゃいいんやけど、ここなんか膨らんじゃうんだよな。別についちゃうん感じはないけど、ちょっとね膨らんでるんですよ。反対はフラットなの。なぜだ。もともとこんな感じ。めっちゃ違和感があるんだけど、GPR のボンネットなんかいろいろあるよ。反対か。やっぱ膨らんじゃん。なんかちょっと盛り上がっちゃうんや。純正でこうなっちゃうんだよ。危ねえな、いらんことマウントせんでよかった。ちょっとわかりますかね。あげる。ちょっと膨らんでる、やっぱり。純正なんだ。皆様もここは板金してフラットにしないように。ちょっと膨らんでるのが純正みたいです。とりあえず裏をエスコで蓋をしましょうかね。両面行くのめんどくせえな。ボンネットは相当程度がいい。そろそろあれやな、トランクとボンネットつけんと悪いな。ヒンジどこ行ったかな。なんかストッパーじゃねえ、なんか知らんけどナットがついてる。ナットさすがにこれ純正じゃねえんだけど、どういうこと？このナットは何だ？
かに1台卓上ツキンボ、一応無段階変速。こいつはもうリムーバー行きやな。それかテントの旧車が来たで1台、旧車が。この旧車何年式？これ年式書いちゃう。お、年式ある。書いちゃう。製造年月1998年。何年？平成10年。平成10年式ってまだ旧車じゃねえな。20年経っちゃうね。平成の頃やけんな。お、いいやん、最高やん。いいよこれ。何でもできる。何でもできる。最高やん、この旧車。いやこれサイドブレーキ。これが全身爆地。こっちってこれサニーと同じエンジンだ。サイドブレーキと思った。A 型エンジン？ソレックス入れる？ソレックスつける。これ SU キャブかい。違うやろ。違うん。あ、これ違う SUV だね。SU じゃない。日産のフォークリフトじゃん。これエンジンだけ日産。日産のフォークリフトってあるんやだけどエンジンだけ日産から入るのね。な。あ、そういうこと？うん。あ、小松やけど。そうそう。へえ。オイルフィルターあるね。これほんと、ほんとや、オイルフィルター小松や。今確かなんか腰下が上にでかくなったこなんか違うんかな。またあれ。また嘘言った。また A 型エンジンじゃねえやねん、これもしかして。A ダッシュとかやねん。A ダッシュとかやねん。あれ。知らん。喋る。れ。サメが。もう太陽の下でいいか。
高橋さん、ね。そうあいたとか、うん。そうあいてねえとかやるの通り越してはなもうそう悪とかそうあいつは悪は感じたもんそんな遠の昔にあいちゃんやんそうそれを今聞かれてもそうなこれベレットかな。わけわからんことこれこれ箱スカに決まっちゃうこれでなんでこんな色なの？なんで今ベレこれあれや中古やヤフオクかなんかで買ったやつカールパネルダメやな。サビダメダメ、うん、ダメっちゅうかもう覚えんけどボンネットは FRP やったけんカールパネルと終わったいのに。いいな視聴者目線でいいななんか多分視聴者の人もうぼちぼち塗れるんやろうなみたいなノリやと思う、知らんやろ俺がまたクソポテトがな悪いしああ、酒もいいよ。酒もいいよ。バラすだけバラして一本組み上がってね。わかる。これだんだんこうすげえストレスになってきた。もうここがストレスやったらもうどこも行き場がねえんだよいやだってあれも組んでね、これも組んでね、ねいやさん。バラすだけバラして一つも組んでねえって話を俺最近よくしますもんね。どれか一個ぐらいなんか組みてえなっていうのがあるな。また今日のスカイラインバラすな。マジあれやでどんなもうホタテこうなったらマジ嫌がらせって大丈夫ピース一緒ってもうなんか抜けられんくなってきたもん。いやもう天下り先はもう決まっちゃうんだよここ天下りかどうかっていうところやもん。いやいやここやねえや本当の天下りはあ、そっち？そっちそっちダメやろ。ダメやねえじゃあレバーの見てんも何かついたのか意味がわからん。しかも希望ナンバーやし。さあそらそうやろいや大丈夫じゃん、あれ昨日の車検したもんね、皆さん。そう、チェックさ、チェックした。チェックしただけやんハザードがつかハザードがつか。ハザードがつかカチカチ。でもいいよ、これちゃんとしちゃうんだよ。悪いよね、本当に。あ、多分普通に通っちゃう。いや、そうなんだ。うん。大丈夫。そこ以外はカチカチよ。ハザードつかなかったにそれは俺やね。違う。違う。じゃ俺やね。太陽で早く乾いてしまうなんでそこですよ。めんどくせえやん中でこれなったら中でこれなったらめんどくせえやん地味に綺麗好きなんだよ気にならんことは全然気にならない工場の床がこれになったら嫌やんもう歩かれるのだよこれ知らんで踏んで車とか乗ったら最悪だよあれ、布どうやったらなるの？いやならんけどもう匂いああ、そういうこと。ツンとしたやつ。そうなの。本当はもう乾いたやつやからここまで並んでたけどもう SR にかかるかからんでしょ。ちょっとかからない
いやーフレームのサビちょんけど割としっかりしちゃうんだ。いや入ってねえよ。えちょっと進んでみる。めっちゃ何かをモズセール回るん。おお回った。軽快に回るよ。いい感じ。いいよね。とりあえずあ、めっちゃオイル出てきよんよ。なんかああそこあれがあったな。そういえば油圧系のオイル。ああ油圧系とかついちゃうんだよ。油圧がついてる。へえ。鑑識のオッケー。オッケー。ひとまずオッケー。 SR のエンジンは大丈夫そう。大丈夫。問題なし。問題なしです。何も起きんかった。普通にセル回った。ちゃんとガチャガチャガチャとか言わんかったわ。よし、一度ブラスト工場に行こうかな。最新鋭のブラスト工場に。